今日のテーマ、ズバリ、本当の自分。うん。これやばくないですか？本当の自分。本当の自分っていうのがいるんです、うん、誰しも持ってる本当の自分っていうのがいる、うん、それはたまちゃんも、うん、あなたも、そしてこのラジオを聞いてる皆さんにも本当の自分っていうのがいるんです、うん、本当の自分っていうのがいる、うん、っていうことはこれは仮の姿っていうの話が早いんだよだこう期待しながらワクワクしながらあなた引き出しなさいよ俺から何そんな結論急ごうとしてるんだよ何も生ビールで乾杯しようと思ってるんだよいやね本当の自分っていうのは本当の自分っていうのが実はいて、うん、その本当の自分と一緒に暮らしてるんです暮らしてる自分はわかる本当の自分ほら自分探しとか言ってる、はいまだ出会ってない自分みたいな、うん、あれ本当の自分じゃないです、うん、あれまだ出会ってない自分いや本当の自分っているのもここに、うん、ちゃんと心の中にいるの心の中にはいそして自分はもう分かってんの本当の自分、うん、でも、うん、この本当の自分っていう時にね、うん、たくさんの人がどんな自分を想像するのかまあ例えば、うん、あなたね、ひばりくんは本当の自分ってどんな自分なの？まあ言える範囲で。本当の自分。本当の自分言える範囲で。本当の自分。あなた本当の自分ってどんな自分？あなたほら、私本当の自分を出してると思うけど。本当の自分出してる。うん、じゃあ本当の自分ってどんな自分なの？うん、例えばどんな自分？例えば、うん、わがまま。わがまま、はい。うん、わがまま。他は？他は、なんだろう。だ？なんだろう。これあなた番組参加型の番組なんで。あなたと私は強制的に参加しないとこの番組自体が回らないんですよ、うん、はいはい、はい、本当の自分はい本当の自分、まあ、こうやってひばりくんが考えるときに、うん、皆さんも一緒に考えてほしいんですけど、はい、本当の自分って何やろう、まあ、一つわがままな自分っていうのが、まあ、出せてると、うんうん、それ私にだけでしょ、ね、出せてるとか言ってるけど私にしか出してないじゃないですか。そんなことないですよ。いやそんなことないじゃないよ。他誰に出してんねじゃん。他？誰にも出してねえじゃねえかおい。まあ出す程度が違うかもだから俺に対して突出して出しすぎだろそれ。いやだから俺じゃなくていいんです。相手が俺じゃなくていいんです別に。はい。わかる？だからね、あなたが考える本当の自分っていうのはどんな自分なんかなっていうのをいくつかピックアップしてなんか紹介してもらえるといいなと思うんですけど。そんなこと言われました。秘密にしときたい。秘密にしとき、なんで秘密にしときたい？え？なんで秘密にしときたい？なんだろう。あんまり好きじゃない自分がいるかもしれない。あんまり好きじゃない自分がいる。うん、ね。ひばりくんですらそうなんですよ皆さん。わかりますかね？たまちゃんが今何が言いたいのか。本当の自分っていうのは、人は出せないって考えてる。そしてその本当の自分っていうのは何かっていうと、隠したい自分なんです。隠したい。え、もっと言えば、見られたくない。なぜかっていうと、ネガティブな自分だから。普通の人たち、まあ、あなたですらそうですから、ほとんどの人たちは、本当の自分っていうのは、うんうん、ダメな自分のことを言ってるんです。例えば、ね、なんか意気投合して、お付き合いをする。はい、ね。で、まあ、恋人になる。うん、まあ、例えば、まあ、たまちゃんとひばりくんで話すると手っ取り早いんで、うんね、お互いには素敵やなと思ってお付き合いをする、はい、お付き合いをする中で、
でも本当の私ってこんな私じゃないのよって、うん、いつもみんなに見せてる私本当の私じゃないみたいな、うん、本当の私見せても、うん、あなたは私のこと好きでいてくれるみたいな、うん、ほんで、うん、その時に言ってる本当の自分って、うん、嫌いな自分なんです、うん、嫌いな自分、そうかもしれない、はい、うん、まあほんでね、うん、その恋愛に限らず人間関係ってなんでダメになっていくのかっていうと、うん、これ心理学でタマちゃんが言ってるんじゃない、心理学で言ってることですからね、うん、例えばその恋人関係が破局していく、はいはい、ね、ダメになっていく、うん、でそのね典型的なパターン何かって言ったら、うん、嫌いな自分を見せるんです、うん、で嫌いな自分をわざと見せて、うん、それでも私のこと好きでいてくれる、はいはい、で愛を確認しようとするんです、はい、本当はこんな自分ないよって、うん、それでも好きって言ってみたいな、うんうんうん、こんな自分もこんな自分もってね、うん、自分が嫌いな自分をどんどん大好きな相手に出していくんです、はいはい、そして、うん、それでも大好きって言ってくれたら、うん、心の底から安心、はいはい、ね、不安でたまらない、うん、いつ嫌われるかもしれない、うん、はい、ね、うん、今は好きでいてくれるけどこんな嫌な自分を出してしまったら嫌われるかもしれない、うんうん、でもやってることっておかしくないですかね、嫌な自分どんどん相手にぶつけてるんですよ、うん、例えばわがままな自分とかね、うん、なんか束縛する自分とか、うん、あんまり思い浮かばないけど、うん、そういう嫌な面をどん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 見せてって、うん、これでも好きこれでも好きとか、うん、やられてる方をね考えてみろやってやられてる方もうんざりだわふざけんなってなんだその次から次から手を変え品を変え、うん、なんだそれはって、うんうん、そんなやつだと思わんかったわって、うん、でさよならって、はい、そんな人だと思わなかった、うん、もっと優しかったのに、うん、もっと素敵やと思ってたのに最近のあなた何っておかしいわ、付き合い出した頃に戻ろうよみたいな何え、何力入ってないよこれはあくまでも一般論だから別にあなたに向かって言ってるわけじゃない、もの番組構成上あなたに対して言ってるけどあなたのことを言ってるんじゃないね、大事な、なんかちょっと力説の使用がなんかちょっと大事なとこだからこれね、大事な、後で説教されるかされないか大事なところだからいやいや本当に、ほんで、うん、その、まあ、例えば言った方、嫌な自分どんどんぶつけた側は、うん、やっぱりって、うんうんうん、本当の自分を見せたら、うん、人が離れていくって、うんうん、だから、うん、ますます固くなに本当の自分を出さないように、はいはい、本当の自分を見せないように、うんうん、でも自分のことを好きって言ってる人のことを信用できない、そんなこと言ってるけど表面だけの自分を見て好きになってるだけで本当の自分を知ったらきっとがっかりするはずみたいな、はい、こんな人ってやたら多いんですよ、あやたら多い、はい、っていうか何が問題かこの、今聞いた人たちは分かりませんかね、うん、何が問題なのか、何が問題、はい、お前が問題なんだよっていう話なんですよ、うん、その出し方を間違えてるわけですよね、うん、出し方、出し方を間違えてる上に、うん、そのもっと根本的な話をすると、うん、嫌な自分が本当の自分だと思い込んでるんです、うん、思い込んでる、うん、でもお付き合いしてる側は素敵なあなたを本当のあなただと認識してる、はいはい、そうだね、だからお付き合いするわけでね、うん、この人素敵な人やって思うからお付き合いするわけで、うん、その自分と相手の認識がずれてるんです、うん、ずれてる、うんうん、相手は素敵なあなたが本当のあなたって認識してる、はい、で自分は
嫌な自分が本当の自分やって認識してる、うん、でも本当の自分って何でしょうね、うん、なんで嫌な自分、なんで嫌な自分を本当の自分だって固くなに思い込むんでしょうね。すごいなんか印象に残るから、そういう気持ちってね、えこれはねもう皆さんに考えてもらいたい。なんで嫌な自分を本当の自分だって思い込んでしまうのか、うん、完全に抜け落ちてるじゃないですか素敵な自分が、うん、でしょ。いやだってはっきり言いますけど、はい、素敵な自分も本当の自分でしょうが、はい、でそれは嫌な自分も本当の自分かもしれんけど、素敵な自分だって本当の自分じゃないですか、うん、結構本当の自分って全て自分全てですから、うん、本当の自分っていうのなのに、うん、なぜ本当のっていう冠がつくと嫌な自分だけを集めてくるのか、はい、そしてなぜそれを自分が大好きな人にぶつけたがるのか、これ人間の謎心理です。あの恋愛が破局を迎える典型的なパターンなんですよ。これ恋愛心理学でよく出てくる話なんですけど、典型的なパターンなんです。恋愛心理学とか、恋愛心理学とかあるんですよ。当たり前ですよ。人間の大事な、うん、なんつったらいいんかな、こう恋愛ってすごく大事なものなんですよ、うん、ですよね、うん、それはその心にとってもそのなんちゅうの種、人間っていう種にとってもとても大事なこと、はい、恋愛するっていうのはね、うん、その人間として生きていくために大事な恋愛っていうのを対象に、そこにどんな心理が働くのかなっていうのを研究してるのが恋愛心理学です、別にあのモテ講座とかそんなんじゃないです、はいはいはい、わかる、ね、恋愛心理学っていうとね、いかにしてモテるかとかね、はいはい、そんなこと思ってしまうかもしれませんけど、それはもう、まあ、よくあるそういうのはよくあるんですけどそんなごく一部、うん、ごく一部、人が人を好きになるっていうのは、うん、まだ科学では解明できないんです。できてない、うん、なぜ人が人を好きになるのかっていうのは、うん、科学で解明できてないんです、うん、すごいことでしょ、うん、でこれ解明できたらすごいなと思うんですけど、うん、解明できないと思いますよ。なんかできるとなんかちょっと楽しくないかもしれない。まあね、昔の人はね言えてみようですよね、うん、食べ食う虫も好き好きって表現してるんですよね、はいはい、うん、はい、だから分かんないよ気持ちはって、うん、それは好きになっちゃったんだからしょうがねえわみたいなね、で、あのはっきり言いますけど、恋愛心理学で分かってることがあって、うん、好きになるのに理由はないんだそうです、うん、理由ないないんだそうです。なんかこういうタイプが好きとかいうのが、はい、全部後付けなんだそうです。好きになる理由っていうのは、うん、全て後付けなんだそうです、もうパッて見て、うん、この人好き、うん、この人感じがいい、これはね本能なんだそうです。すごいよねこれね、本能、本能なんだそうです、うん、これはね種を残すっていう本能から来てるんだそうです、はい、すごくない。ほんで、うん、基本的に、生物っていうのは、うん、子孫繁栄しないといけないんです、はい、これはもう生物学的によ、うん、ね、あの種の保存っていうのは、うん、もう生命の三大、構成要素ですからね。でその種を残すのにできるだけ優秀な種を残すように動くんです、はいはい、後世恐るべしってそういうことよ、うん、だから代を重ねるにつれて優秀、どんどん優秀になっていくんです、はい、よくそれタマちゃんの講演でも話しますけど、うん、ね、子供の方が親よりもずっと優秀、うん、でね、その種、優秀な種を残すために何をやるのかっつったら、人は無意識に言うとこれ本能ですから、うん、ね、本能で遠い人、はいはい、遺伝子的に遠い人を選ぶ、選ぼうとする、はい、
遺伝子的に近い人と結ばれると後々困るんです。だからできるだけ遠い人、遠い人と本能でお付き合いしようとするんです。だから年頃の娘さんがお父さんの匂い大嫌いとかいうのはもうまさにそれ、もう生物学的にしょうがないの、これ。しょうがない。だからお父さんも諦めるしかないの。しょうがないんだからこれはって。説明はそのお父さんが嫌いなんじゃなくて遺伝子的にダメなのっていうだけの話やから。がっかりする必要ないです。どこもみんなそう。どこもみんなそう。どこもみんなそう。しょうがないの。これは諦めるしかない。そんな話はいいんですけど。好きになるのに理由なんかないんだそうです。まあ簡単に言うとフィーリングだそうです。フィーリング、フィーリング、フィーリングカップル5対5。分かりにくいよねフィーリングっていうの。あって思ったら、なんか付き合ったり結婚したりするんだって。へー。でなんでやろうなって後で考えるんだそうです。あで、あどうやらこれが理由かなみたいなのをいくつかこうピックアップするんだそうです。理由って完全に後付けなんです。うん、面白いでしょ、うん。だからあなたが私のこと大好きって言って、うん、ほらどんなところが好きかを何回か語ったことがあるじゃないですか。はいはい、あ全部後付け。後付けなのあれ。後付け。後付け。後付けなの。そんなんなどうでもよかったの。パッて見た時にこの人って思ったの。あなたは。すごいよね、面白いよね。うん、でそのそれは第一印象、第二印象、第三印象も関わってくるんですけど、はい、最初の出会い最悪とか思ってたけど、うん、第三印象で逆転して何この人素敵と思ったら、うん、そこでフィーリングがプチンって合うんで、うん、それでお付き合いしたり結婚したりする人もいっぱいいるわけです、はい、どこでフィーリングが合うかわからない、うん、ただフィーリングが合った人がお付き合いしたり結婚したりするするんだそうです。でもそうやって考えていくと昔のお見合いというシステムはすごいんですよ、うんうんうん、強制的に遺伝子の同意法と組み合わされるんです、はいはい、しかもフィーリングじゃないからもっと遠いわけですよ。自分とはね、自分の価値観と遠い人でしょ。分からない、遠いどころか分からない、全く未知、ね、未知との遭遇なんですよ、うん、でもそれで結局は優秀な子孫を残すことに成功してるわけです。これすごいよね。だから言い名付けって、うん、まあその人間が考え出したすごいシステムなんです。言い名付け、この人と結婚しろとかね、お見合いとか、はいはい、お前はもうこの人と結婚するんだって、うん、ちっちゃい頃から言われる、うん、まあそれはまあいろいろあるんですけどね、うん、政略結婚とかもそこに入ってくるんですけど、またドロドロしたややこしいのもあるんですけど、うん、今はねそんな時代じゃなくなって、あなたフィーリングで結婚できる時代になったんでね、うん、でこのフィーリングが合う合わないっていうのはもうこれはね、うん、理屈で説明できないんで、うん、まあ、はっきり言いますけど、はっきり言いますけど、恋愛心理学でこうすればモテるっていう方法は存在しないんです。存在しない、うん、なんで、え、なんで、フィーリングだから、フィーリングだから、フィーリングだから存在しない。セオリーっていうのがないの。あ、こうすればみんなモテて、こうすればみんな結婚できるとかいうセオリーはない、はい、ないの、フィーリングだから、うん、例えばタマちゃんがいる、うん、そして世の中の女性みんなが、うん、タマちゃんと結婚したいって思うかっていうと全然そんなことない、全く。そうだね、でしょ、うん、あなただけそんな食べ食う物好きはあなただけ、わかる。それは逆も言えますよね、うん、あなたがいてひばりくんと結婚したいっていう男性が山ほどいるかっていうと、うん、全然そんなことはなくて、うん、俺だけ、うん、そうだね、この人と結婚しようって、うん、俺だけ。これね、説明できないんですよ、これ科学で。確かに。でしょ？だから、恋愛セミナーとかで、
こんなこと言うとね、あの恋愛セミナーとかやってる人がもしこの中にいたとしたら申し訳ないんですけど、はい、恋愛セミナーとかいうのは、何かっていうと、あれ印象を上げるセミナーなんです。はいはい、まあ、もっと言えば第一印象セミナーなんです、あれ。わかる？身なりを整えましょうとかね、あ、爪の中の汚れ取りましょうとかね、歯を磨きましょうとかね、髪の毛はちゃんと整えましょうとか、あれ何やってるのかって言ったら第一印象セミナーなんです。大体、まあ、中にはね、そのもっと深い心理学を駆使してその恋愛セミナーとかやってる人がいるかもしれませんし、たまちゃんは恋愛セミナーとか出たことがないんで、なんとも、ね、どんなことやってるかわからないんですけど、まあ大体あの伝え聞く感じで言うと、第一印象セミナーかなっていう気がしますね。だって恋愛セミナーとかでさ、あなたがどう生きていくのがすごく大事なんですよとかいうの聞いたことないもんね。ないね。ないないね。わかんないけど。うん、わかんない。メガネの汚れを拭きましょうとかね。そんな。アイロンかけましょうねとか。うん。まあ、私全部真逆のことやってるのにもかかわらず、あなたがね、引き寄せられて結婚するわけですから、もうセオリーなんてねんっすよ、全然。全然ねんっす。うんうん。はい。だから、話全然元に戻りますけど、本当の自分って何かっていうと、どんな自分も本当の自分なんです。どんな自分、どんな自分も本当の自分、それは自分が大好きな自分も大嫌いな自分も全部本当の自分なんです。なのに本当って冠がついた途端に大嫌いな自分を集めてくるのは、もうこれを機にやめましょうって、やめなさい。そして本当の自分って言った時に、大好きな自分を出せる自分でいなさいって。意外となんか難しい。難しいでしょ。これね、人無意識のうちにやるんですよ。嫌いな自分を出すの。大好きな人にほど嫌いな自分を出そうとするんで、気をつけた方がいいですよ。大好きな自分には、あ、ごめんなさい。大好きな人には大好きな自分で勝負しなさい。そうすれば間違いなくうまくいく。間違いなくうまくいく。ね。大体他人には大好きな自分を出すのに、なんで身内には大嫌いな自分を出してくるの？おかしいわそれ。ね。他人に大好きな自分を出してるんだったら身内にも出せや。大好きな自分で攻めていけや。うん、何のトラブルも起きんわ。でしょ？なんか怒られてる？誰が？私。私？なんでわかった？いや違う。あくまで一般論だから。いやでも。あなたのこと言ってるわけじゃないよ。でも親子関係とかもそうかも。そうですよ。人間関係って、そういうもんなんですよ。大好きな自分を出していけば、何の問題もない。トラブルにもならない。心理学で超有名なジョハリの窓っていうのがあるんです、ね、これはもう多分皆さんも聞いたことがある。あれ1955年の論文ですからね、結構前なんですよあれ、そうなんです、はい、2人の、社会心理学者がいましてね、はい、名前なんだっけね、ジョセフ・ルフトっていう、心理学者と、誰だっけ、ハリー・インガムだったっけ、確か、ジョセフさんとハリーさんが2人でね、発表したんで、それをぐっと略してジョハリの窓っていうんですけど、あ、そうなんだ、はい、そうなんですよ、なんだジョハリって、そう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 、ジョセフさんとハリーさん合体してジョハリの窓って、でこれはね、とても分かりやすいモデルなんですね、心理学モデルなんですよね。4つの窓がある、人には4つの窓がある、ね、その4つの窓は何かっていうと、1つが自分も知ってて他人も知ってる自分、ね、自分もよく知ってるし他人もよく知ってる自分っていうのがいる、はい、これをね解放の窓って言います、はい、解放されてる、開け放たれてる、だから誰でも見ることができるし、自分も当然知っている、じゃあ残りの3つの窓何かっつったら、残りの3つ、まあ順は問いませんけど、
自分は知ってる、うん、だけど他人は知らない、うん、だからよく本当の自分とかで錯覚するんですけど、うんうん、自分は知ってるけど他人は知らない自分、うんはいね、これ秘密の窓って言います、うんうんうん、秘密にしてる、うんうん、ね。逆に自分は知らないけど、うん、他人が知ってる自分っていうのもいるんです、はい、よくほらなくて七癖とか言うじゃん、うんうん、自分は全然気づかないけど他人は気づいてる、はい、あの人あんな人よねみたいな、うん、ね。それね盲点の窓って言います、盲点、自分は見えない、うん、もう一つ窓があるんですよ、うん、自分も他人もまだ知らない自分っていうのがいるんです、はい、これはね未知の窓って言います。まだ知らない人にはこの4つの窓がある、うん、そしてお互いに、なんちったらいいんかな、こう考えや思いを出し合っていく中でこの盲点の窓と秘密の窓っていうのをどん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 ちっちゃくしていく。盲点の窓と秘密の窓、はい、片方しか知らない、はい、っていうのをどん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 交流していくわけですよ、はいはい、片方が知ってるっていうことは、うん、もう片方に教えれば、うん、両方知ることになるじゃないですか、はい、そうすると解放された自分、解放の窓っていうのがどんどん面積が大きくなっていくわけでしょ、うんうん、そういうモデルなんです。うん、これはその自分と他者の認知のズレっていうんですけど、うん、その自分をどう見てるか自分はどう見られているかっていうそこにズレがある、うんうん、このズレをできるだけ少なくしていきましょうねっていうモデルなんです。このズレは誰しも持っている。その最たるものが本当の自分っていう自分なんです、うん、他者は本当の自分は素敵な自分だと思ってる、うん、自分は本当の自分は嫌な自分だと思ってる、うん、ここに認識のズレがあるんです、うん、これが人間関係うまくいかなくする最たる原因なんです。で自分探し、何を探してるか分かったでしょうか、うん、その未知の窓の自分を探していくんです、はいはい、まだ出会ってない自分を探していく、うん、まだ、まあ、その自分探しとかね、たまちゃんの講演でもたくさん言ってるし、YouTube でもたくさんアップしてるんで、またそっちの方聞いてもらえればと思うんですけど、うん、結構ね、自分っていう本当の自分っていうの奥が深い、奥が深いです、うん、これを機に嫌な自分を本当の自分だと思うのをもう卒業しましょう、はいね、そしてその嫌な自分を他人にぶつけるのをやめましょうそんなことをしなくても、うん、あなたは十分認められてるし十分愛されてるから、愛される証拠なんか探さなくていい、はい、もっと言えば嫌いな自分をぶつけて愛してもらおうなど、うん、ちゃんちゃらおかしいわやり方間違えてんだろ、どう考えても。確かにね、大好きでいてほしいんだったら、うん、大好きな自分とか素敵な自分とか見せなさいよ、うん、大好きだと思ってほしいのに、うん、なんで大嫌いな自分で攻めていくんかね。その思考パターンに気づいたら、うん、もうそれ卒業ですね、うん、それが自己肯定につながるんです、うん、本当の自分が嫌いな自分だって思ってる人は、うん、自己肯定にたどり着いてない人たちなんです、うん、本当の自分が素敵な自分な人は自己肯定にたどり着いてるんです。だからあなた本当はどんな人なんですかって聞いた時に、私ですか、めちゃくちゃ素敵なんですって、ここだけの話なんですけど隠れた努力家で、ね、そんなことが言えるようになると、うん、自分が喜ぶんです。自分が自分に対して喜ぶ、そうだね、うん、それが自己肯定だから、うん、そうか、自己肯定しきれてないっていうこと。そうなんです。自己肯定っていうキーワードは
これ聞いてる人はもうほとんど耳たこレベルでね出てくるワードだと思いますけど、まあ、注意深く見とかないと必ずどこかに自己否定っていう種が潜んでる。必ずどんな人であってもそれが芽生えよう芽生えようって待ってる。手ぐすで引いて自己否定っていう種が注意深く取り除いていかなきゃ。それ育って育ってでっかくなったら取り除くの超大変だから。それ農業やってたらめっちゃわかりますよね。今日だってあなたお米ね、植えてる中に豆がね紛れ込んでましてね、もうその豆取り除くのめっちゃ簡単ですよね、ちっちゃいうちに。ちっちゃいうちはね。でもあれ育ったら超大変ですからね。だから注意深くその自己否定の種を取り除く、そういう目で自分を見つめるってすごく大事なことなんです、ね、今回の、本当の自分っていうテーマでお話をしましたけど、今日の回ひばりくんどうでしたか。深かったですね。深かったでしょ、ね、あなたも気づかないうちに、嫌いな自分を本当の自分って思い込んでた節があった、ね、あなたですら、ね、だからこれ聞いてる皆さんも、その本当の自分って素敵な自分なんだって、ね、嫌いな自分は大好きな人にはぶつけないって、ね、決めて生きていくと、面白い扉が開くと思いますよ。という。やっとあなたも最近なんか空気が読めるようになってきましたね。空気が読めるようになって、若干空気が読めるようになってきましたね。まあでもあなたはね、もう中華料理屋さんしか見てないですね。はい、ということでね、今回記念すべき第30回目でしたが、はい、皆さんもね、この内容を、普段の生活で実践してね、役立ててもらえればと思います、はい、ということでね、素敵な一日をお過ごしください、皆さんまた次の配信をお楽しみに、はい、それでは皆さんごきげんよう、はい、さよなら。たまチャンネルをご覧の皆さん、いつも応援していただき本当にありがとうございます。これからもたくさんの笑いと学びと感動をお届けしていきますので、気に入っていただけたらいいねとチャンネル登録をどうぞよろしくお願いします。